皆さんにこれだけは分かってほしい、この年芸人はいじられて迷惑なことは一切ないです。大丈夫です、大丈夫です、大丈夫です。だから我々がね、誰か他人にいじられようとも、はい、別にかわいそうとか思わなくて大丈夫です。大丈夫です。だからそれこそ僕らの心霊ロケでね、そうそうそう、一回心配してね、おいしいと、そうそうそう、ね、そうそうそう、そうそう、そうそう、猪木さんならそれは大丈夫です。電波ね、ちょっと大丈夫、イメージが危ない、ハゲてますけどね。そう、どうでしょう、ハゲてますけどね、そういう見た目で言うとね、あのおしゃれハゲですよ。おしゃれハゲはでも妖怪としていいことだから、肌のハゲよりもおしゃれハゲはいいことです。おしゃれハゲ、まずですね、カピカピさんからいただいたのは、あの以前、生不思議でももさんが話されていた、おーい、おーいと深夜に謎の声、実は私も実は経験があります。今年の3月、春のお彼岸の深夜、ベッドで寝る人間中心が横向きになっていたのですが、いきなり「怖い」という男性の声にびっくりし、条件反射のように「はい」と返事をし、クリニックとかには誰も来ませんでした。主人も娘も私もそれぞれ別部屋、2人とも私より早く寝ていましたし、心臓がドキドキしてしばらく眠れませんでした。翌日もまた「おい」と言われたら嫌だなと思いましたが、その日は何事もなくぐっすり眠ることができました。しかしまたその翌日、今度は「おーい」とまた「はい」と言われます。当然振り返ってみても誰もいません。子供の頃から霊感が強く、頻繁にいろんな霊に悩まされてきたので、今毎月お祓いに行っている関係で、そこの住宅さんに連絡をすると、ご主人の亡くなったお父さんがお彼岸だから声をかけてきたのでと言われます。主人の部屋や娘の部屋から亡くなった義父の香りすることはたびたびあったんですが、私の部屋に来たのは初めてのことです。何か言いたいことがあったのかもしれませんが、できれば主人の部屋に出てくれたらいいのにと思っています。でも主人は霊感が全くないので、私に出てきても仕方がないのかもしれません。お彼岸が明けるとその声はなくなりましたが、明日のお彼岸を今から嫌だなぁと。要は気づいてくれる人の前に、その亡くなられたお父、旦那さんのお父さんが、うん、まあ、どうやら現れてる。なるほどね。嫌なんですね、ビクってするから。じゃないですか。